吉田さん、スズキの代理店とか販売店がお客さんから車の代金を受け取ってトンズラするっていうのが、まあ、最近ねこう話題になってきましたけども、まあ、これっていうのは、まあ、テレビの放送もあったと思いますけども、主には YouTube でしょうね。 YouTube がこういった事実を拡散して、これはとんでもない事件だってことで、まあ私みたいなね直接関係のないものが社会正義という名を借りて取り上げることによってアクセス稼ぎをするというね、そういう流れがあるんじゃないかなと思います。でも目的はアクセス稼ぎであっても、やっぱり多くの人が求めている情報だからこそアクセスも伸びるし、それからやっぱりね、結果的にはこの悪事を広めるっていうことは悪事千里を走るじゃないけど、やっぱ大事だと思うんですよ。でさらにね、この事件って別に最近起きたわけじゃなくて、だいぶ前からあるんですよね。あの要するに商品を渡すよって言って入金だけを先にいただいてドローンするみたいな。私昔スーパー勤めてましたけども、ライバルの会社がね、年末になってものすごい仕入れを起こしてたんですよ。で、わ、あの会社勝負かけてんなと思ってね、ライバル会社で年明け1月1日は元旦なんで、そこは休みだったんですよね。年末商戦が終わって1月1日はだいたいスーパー休みなんですよ。まあ私のスーパーはね1月1日から開けてましたけど、で1月2日その会社が、あの社員とか店長が出勤しようとすると倒産してたんですよね、うん、だから本当一部の幹部を除いて、まあ、そこはファミリー企業だったんで家族経営ですよね。家族たる役員が、あの年末までねずっと売り上げを作って、そのお金を持って、で仕入れた商品の代金も払わずに、とんずらこいたんですよ。でいきなりそこの社員っていうのは全員無職になって、当然お給料なんて払われないし、いきなり転職活動しなくちゃいけなくなったんですよね。でそれっていうのは二十数年前ですからね、うん、スーパーでもそういうことが繰り返されてきてて、で車の業界でもそういうのがね、あの随分前からあったわけですよ、うん、それこそあのスズキ自動車販売みたいな、そののれん分けをしたようなところがね、やることってのはあんまり目立たなかったんですけども、やっぱあったと思いますよ、うん、で被害者がまあ泣き寝入りみたいなところが繰り返されていて、でもやっぱりね、あの親の代からとは言わないけども、同じところで車って何回も買うようになってくると、特に新車なんてのはどこで買っても同じだから、あの近所のね販売店で買うわけですよね。こうリピートして10年ごとに買うみたいな感じで、そうなると完全に信用してもうお金先払っとくわみたいになるわけですよ。でも会社の経営ってのは特定のお客様に信頼されていても、あのその会社の維持費が払えるほどに売上入金がなければ維持できないんですよね。でいろんなところの借金もかさんでいったりとかして、で先に手渡しされた現金が200万とかあったら、その200万をとりあえず運転資金に回して、で納車の日までにあの新しい現金をこう、ね、作っていくっていう、自転車操業になるわけですよね。まあ、それでいて車を乗る人が減っていったりとか、 EV カーに変わっていったりとか、ライバル店との価格差があったりとか、少子高齢化で免許返納してもう車がねだんだん売れなくなってくるみたいなことがあると、やっぱり地域に3店舗あったところが2店舗でバランスしちゃうんですよね。そうなると1店舗は潰さないといけないけども、でもその潰れるべき1店舗だってまだね、あのテナント代の出とか開店費用の支払いとかがあるわけですから、潰れるわけにいかないですよね。で潰れた後も生きていかなくちゃいけないから、じゃあ転職するかって言ったらね、あの車の販売店をやってた人がいきなり何どっかの会社のサラリーマンできるかって言ったらもうできないですもんね。でそういうふうな、あの椅子取りゲームをみんなでしているんじゃないかなと思いますよ。でそのスズキっていう名前を使った、まあ言ってみれば詐欺みたいなもんですけども、じゃあスズキ本社がね、あの責任取れないって言えばそうなんですけども、でもね、お客さんの気持ち考えたらそうはいかんだろうと思いますよね。ただ、ね、でもねやっぱり事情がわからないでもないんですよ、まあ、例えば速稼塾の塾生さんが速稼塾っていう名前を使って詐欺をした場合、お前塾長なんだから責任取れって言われたら、いや私は関係ないですよって言いますからね、なりますからね。だからマインドセットを鍛えておいて、あの速稼塾を名乗る人っていうのはそれなりの責任ある行動を取っていかなくちゃいけないし、私がその見本となってね、模範となっていかなくちゃいけなくって、あの意見が分かれた時は顧客に損害を与えないこと、顧客に利する状態であの最後ね、まあ、ケツをまくることっていうふうに、
していかないとなと思うんですよ。だから分岐点に立った時は常に利己主義ではなくって顧客優先主義でやっていくということですかね。まあ、そうなるとそのスズキの販売店さんもとりあえず預かったお金を返すためにね、なんか手を打ったと思うんですけどね。それこそ消費者金融回ってでも、一般顧客にお金返して、それから倒産した後にあとは借金返していくみたいな。まあでもね、当人の気持ちになったらそんなことしないですよね。入金いただいたお金を倒産したってことで返済の処理がもうなくなるわけですから、もう免責されるわけですからね。そっちを選ぶでしょうね、やっぱりね。まあ、お金をねポーンと200万払う人ってその余裕はないにしても知名度にはならないっていうふうな理屈も働くでしょう。お金を持っていく人から考えたら。で最後にこんな話があります。車の車検代100万円を確保した人に対してどっかの社長がね、その100万円貸してくれってわけですよ。でこの100万円絶対返してもらわないとやばいんでお願いしますっつって3時間ぐらい話し込んで、はいって渡したけどもドロンみたいなね。あれはショックですよね。お金を取っていった方からしたら背に腹も変えられないって形だったと思いますし、それから100万円が払えるってことはあの人は余裕があるだろうと思ってその人の理屈でとんずらかましたと思うんですけども、ね、100万円とんずらされた方としてはね、なんか100万円も痛いけども信頼って何なんだろうとかね、信頼関係って何なんだろうっていうふうにかなりダメージを負ったんじゃないかなと思うんですよ。でもその分今生き残ってるのはどっちかなってことを考えたら、結局はね損した方が強くなってるってことだと思います。真面目にやって損した方の方が強くなってるみたいなね。はい、じゃあお疲れ様です。